投票終了まであと3日 NAB40 勝手に加わり2022みんな投票してね。はい、というわけで皆さんこんにちは、サーキムでございます。今回の動画なんですが、以前ね NAB48 の最新情報出来事まとめっていう動画載せたと思うんですけど、こんな感じで、その中でとあるこんな発言をしていたと思います。後日ササキング的ベスト10的な動画を撮ろうかなと検討しておりますので、皆さんぜひともお楽しみに。 NAB48 のスキダムシがまあ発売された記念として、まあ、ツイッターで投稿がなされていた理想の告白シーンっていうやつがあったと思うんですよ。それのね、今のようにね言ってたんじゃないかなと思いますが、今回はそれを皆さんに共有していこうと思います。というわけで今回の動画はですね、NMB48 スキダムシ理想の告白シーンの私が選ぶ個人的第3位、第2位、第1位、トップ3ですね。そちらの方を皆さんにご紹介したいなとそういうふうに思っております。それでは早速本編参りましょう。はい、というわけで今回もどうぞよろしくお願いいたします。というわけでまずは第3位から発表していこうと思います。第3位は、坂下まこちゃん、まこちでございます。なぜなのかっていうことなんですけど、これ語っていいですかね。まあ、どういうような内容だったのかって言いますと、まあ、まこちが、まあ、の消しゴムを主人公に、まあ、渡すと。でその渡した消しゴムがね、まあ、その難波くんっていう名前が書かれてるっていう、まあ、詳しくあんまり言うとあれなんですけどね。でそれを、まあ、取り返す、一体取り返して、で、まあ、もう一個の消しゴムを渡したんですよ。その消しゴムにとあることが書かれてるっていう内容になるんですけど、あれはね、なかなか素晴らしかったなっていう、なんかツンデレっぽい感じっていうんかな、それも良かったと思いますし、はい、本当に素晴らしいなというふうに思いました。で、まあまこちが、まあね、まだ8期生で入ったばかりというところもあるので、まあ演技は、まあ、拙いなりにもですね、まあその良さといいますか、まこちの良さもしっかり出てたっていうのも、かなり良かったんじゃないかなっていうふうに思います。まあまあ、あの内容なんで、まあやっぱ2位1位にしたいところもあったんですけど、まあこの2位1位のね、この内容が僕はちょっと、ダントツに良かったなっていうふうに思ったんで、まあここは3位にさせていただいたかなと、そういうふうに思います。じゃあ続いては第2位のね発表いきたいと思います。それでは発表していきましょう。第2位は山本美香奈ちゃん、美香奈でございます。なんでかっていうとね、これもまあ第3位の時と同じように理由を、内容も言いながら語っていきたいと思いますが、まあやっぱりなんといっても顔面国宝の顔面力ですか、あれがもう全面に溢れてってですね、いやーミカニャン可愛いなっていう風に思えたっていうのが、まあまずは一つですよね。でもう一つは、まあミカニャンのお話の展開っていうのも、まあなかなか良くて、で最後のセリフも僕すごく好きだったんですよね。またしてて、でミカニャンがまあ全然待ってないよみたいな、そんな感じだかな、確かされたと思うんですけど、でまあいろいろ巡っていく、そのミカニャンがすごく可愛かって、で最後っていう、これがもう何とも言えんすね、あの表情は。やっぱちょっとこれ以上の、もんないじゃないかなって思えた、そういう部分だったんじゃないかなと思いましたね。はい、ミカニャンが第2位。まあね、これ1位にしてもよかったんですけど、僕、まあ1位のやつはね、もっとダントツだったんですよね。もうこれは、ちょっともう、かなわんのちゃうかって思っちゃいました。正直申し訳ないけど。そういう風に思えたので、今から第1位の方も発表していこうかなと思います。というわけで、それでは発表していきましょう。第1位は、塩月ケイトちゃんです。ね、推し補正かよっていう話ですが、まあ申し訳ない。もうちょっとこれはね、もうどうしようもなかった。やっぱり推し面選んじゃうかなっていうところ、もちろんそれもありますよ。でもね、やっぱり話の構成から、まあ演技力から、もう顔の可愛さから、まあ本当もろもろ全てにおいて、やっぱり僕は1位だったんじゃないかなって感じた部分だったと思います。まあ、これは推し補正ももちろん入ってるかもしれないですけど、それ以外もやっぱり総合的に見た時に本当に話の構成も素晴らしかったし、まあ演技も良かったしっていうところで、まあやっぱケイトちゃんになるかなと思います。あれはね、高校の同級生っていう設定だと思うんですけど、あの設定も僕はすごく好きでしたね。
めちゃくちゃいい設定だなって思ったし、実際まあ僕はそういうまあ恋愛感情ってもう一切持ってない人間なんですよね。そういう風にアイドルを見たことがまあ昔はあったかもしれないけど、もう最近はここもう 4,5 年ぐらいはもう全然ないんですからね、もう悲しい話かもしれませんが、いやみんな頑張ってるっていう、そういう目で見るようになってるんで、まああんまり恋愛感情でね見ることはまあないんですけれども、まあ仮に自分がね、こうやって同級生でケイトちゃんとっていう風に想像した時にはなかなか楽しいような内容というか、そういう風に思えるようなとこかなって、一緒に勉強しててね、でまあ最終的にちょっと遊ぼっかみたいな、でまあ遊ぶの楽しかったなって最後っていうのが良かったんですよ。あれはもう表情から何からも全て良かったですよね。うん、あれは間違いない、ほんまに、まあ、至高だなと、そういう風に思えるところだったと思うんで、まあこれはちょっと申し訳ないですね、ダントツの1位だったかなと思います。はい、すいませんお仕事出しちゃってすいませんって感じなんですが、まあ、それは一旦置いときまして、まあ次はねトップ3に惜しくも入らなかったですが、ベスト9とかトップ10には入ってきたっていうやつもちょっと皆さんにご紹介できたらええなと、そういう風に思っております。はい、というわけでラストはまあこのトップ3以外にも良かったよって思う作品をもう一気に皆さんにご紹介していこうと思います。まあね、ベスト9って言ったら、まあいや野球好きな人はねベスト9って用語がピンとくると思うんですけど、まあ一応トップ10にしつつ、まあ一旦ベスト9を発表していけたらいいなと思います。ベスト9はこの9人でした。やっぱこの9人が素晴らしかったんじゃないかなって僕個人的には思うところかなと思います。この3人以外にもまあ例えばなぎちゃんだったりれいちゃんだったりかりんちゃんで、あとはわわかぽんとかね、みんなそれぞれのまあ良さっていうのが出てたっていうところ、個性も出れたっていうのもまあ面白かったっていうところもありますし、まあ地域は阪神でしたし、そういうところもなかなか僕は好きでしたね。まあ心身もいつも通り可愛らしかったっていうところもまあ加味してですね、やっぱりちょっと良かったなって思えるところだったと思います。でまあトップ10にするなら、ここにプラスアルファ出口ゆいなちゃんが入ってくるかなっていうのを感じるんですよね。やっぱゆいなちゃんの良さももちろんですし、より一層あ可愛いやんかっていう風になんか思えるような感じも見せてくれてるんで、まあゆいなちゃんの可愛らしさっていうのが全開に溢れてるんじゃないかなと思うからこそ、まあここはゆいなちゃんなんかなっていう風に、まあトップ10ってなってくるとゆいなちゃんも含めた10人ってことになってくるかなと思います。はい、というわけでまあいかがでしたでしょうか。まあ本当にもう緩い気持ちで見てほしい、オープニングでこれ言うべきだったかもしれませんけどね、本当にもうただただまあ一オタクがまあ NMB のそのコンテンツに対してあこれ良かったなって言ってるだけなんでね、まああんまり、そんなことないやろうとか、まあ反対意見とかまあ別に言ってもいいけど、まあでもそういう争いごと僕も大嫌いですんでね、温かい目でゆるーく見ていただけると嬉しいなと、まあそう見ていただけてたらね嬉しいかなと、そういう風に思います。はい、ではねそろそろちょっと早いかもしれませんけど、早くもないかな、エンディングに行きたいと思います。それではエンディングです。はい、というわけでエンディングでございます。ということでまあ結構エンディングこのポスター映すことも多いですが、まあ全員メンバーがいますからそらそうやろうって感じでございますけれども、まあ今回触れた10人以外もですね、まあなかなかみんなそれぞれに良さがあって素晴らしいなというふうに思います。NAB48 のオフィシャルツイッター、公式のツイッターの方でその動画たちっていうのは見ることができますんで、ぜひとも皆さんもまだ見てないよって方はまあいないと思いますけど、チェックしていただけると嬉しいかなと、まあ回し物じゃないんですけどね、そういうふうに思います。あとは YouTube でね未公開の裏側シーンっていうのもあったりするんで、まあ NAB の方ですけどね、そちらの方も見ていただけるとまあより一層楽しめるんじゃないかなと思うんで、見ていきましょう皆さん。それでは締めくっていきます。はい、というわけで今回の動画はこの辺りで締めさせていただきたいというふうに思います。はい、というわけで今回の動画はですね NAB48 好きだ虫理想の告白シーンというね動画がツイッターの方に載ってたと思うんですが、そちらの方まとめさせていただいたよという内容でございました。まとめさせていただいたというかは、まあ、僕の個人的なベスト3とかベスト9とか、まあ、トップ10を発表したという内容でございました。まあ本当に一言で言いますと NMB48 というグループ、本当にねこのみんなが、可愛らしさを持ってですね、45人それぞれの可愛らしさっていうのをね見ることができるので、やっぱりね最高のグループだなっていうのをそこでも感じることができるんですよね。まあやっぱそこもね、含めてですね、まあどんどん、こういったコンテンツからも NMB をどんどんね皆さん沼にハマっていってほしいなって、まあほとんどの方がハマってるとは思いますが、そういう風に思うところでございます。まあ最近ファンになられた方とかはねこういうの見て可愛いなって言ってどんどん沼にハマってもらえると嬉しいなと、そういう風に思います。
それでは締めくくっていきましょう。はい、というわけで今回の動画はここまでです。ご視聴いただきましてありがとうございました。次回も楽しんでいきましょう。ありがとうございました。